もフランチェスカです。さあ、今回はタイトルにもある通り、2020年今年って何か不思議な力が働いている年なのかなというお話をしていきたいと思います。多分ね、オカルトとかスピリチュアル系が好きな方はね、聞いたことがあるし、もっと私より詳しく知っている方もいると思うので、今回は何も知らないというか、そういうことあんまり詳しくないような方に向けても分かりやすくお話ししていけたらいいなと思っていますので、ゆるく雑談みたいな感じでお付き合いいただけたら嬉しいです。では行きましょう。まず最初に言った通り、2019年の後半ぐらいから2020年にかけて、すごいいろいろあったと思いませんか？多分ね、個人的なことから世界的なことまでね、いろんなことが、まあ、世界の変化っていうものがね、あって、よく考えたらびっくりするなってね、思う方いっぱいいると思います。コロナウイルスのせいでパンデミックになって、普段の生活が送れなくなって環境がめちゃくちゃ変わったとか、人によっては人生が大きく変わっちゃったって方もいるだろうし、かと思えば、こう災害的な意味で豪雨がすごい続いたりとか、自然界でも大きな変化があったし、またまた個人的な話をすると、すごく仲良くしていたお友達とか自分の周りにいた人たちが急にふっと離れていった。それは自分が悪いとか喧嘩したとかじゃなくても、なんか急に交わらなくなったっていう不思議体験をねした人もいると思います。だから自分の周りの環境も人間関係もすごく大きく変化をしている1年間とか年になってるんじゃないかなと思っております。多分それは私だけじゃなくて周りもみんなそうだし、みんな多分個人的にいろいろ感じている部分があると思います。今はきっとそういう時期なんだろうなと思って、今回このお話をしようかなと思っております。自分の周りとか世界に変化が現れてるっていうのは分かったけど、そういう時期ってどういう時期、どういうことだって思うじゃないですか。まあ、私なりに簡単に言うと、今地球自体がものすごい大きな変化をしようとしている時期になっているわけなんですよ。まあ、こういう話をしだすとね、スピリチュアル系のお話にちょっと近いので、怪しいなとか怖いなとか思う方は、まあ、あまりこの話はね、向いてないのかなと思ったりもしているわけなんですけど、大丈夫な方だけね、聞いていただけたらと思います。今私たちが生きてる地球っていうのは4次元世界にいると言われております。4次元世界です。今ね、私たちの体っていうのは 3D、まあ、3次元の体を持っていて、そこに時間が加わって4次元っていうね、世界、地球で生きているわけなんですけど、その地球が今5次元に移行しようとしているわけなんですよ。まあレベルアップ、次元上昇しようとしている時期に差し掛かっているわけですよ。そんな一瞬でシュッて変わるんじゃなくて、ちょっとずつちょっとずつ変わっていくものなんですけど、まあ今ちょうどその時期なんですね。そうなんだ、ふん、関係ないじゃんって思うかもしれないんですけど、実はね、すごく大いに関係があったりするんですけどね。で、その時期に一体どういうことが起こるのか、私たちが住んでる地球っていうのが5次元に行くと一体どうなるのかっていうと、今私たちがね、住んでる世界っていうのは、まあ、4次元ってさっき言ったじゃないですか。ちょっとね、表現が難しいから書こうと思います、ホワイトボードに。そもそも次元とは一体何ぞやっていう話になりますよね。で、次元っていうのは1次元、2次元、3次元、4次元って、まあドラえもんの4次元ポケットみたいな感じでね、数字がちょっとずつ大きくなっていってレベルが変わっていくっていうものなんですけど、まず0次元っていうのが点です。0次元がこの点です。で、1次元っていうのがこれが線になります。こんな感じで線になります。で、2次元っていうのがこれにこう形が加わった平面になります。まあ紙切れペラペラ、2次元ペラペラな感じの2次元でございます。で、3次元っていうのは今私たちのこの体、肉体があるのと同じで、形が出てきます。立体になります。こんな感じで、ちょっと雑ですが、形、箱に見えますか？箱なんです、これ私の中では。4次元っていうと、これに時間が加わります。どういうことなんだろうっていうと、絵で説明するとですね、これが今の状態で、これが1秒後の世界で、これにまた2秒後の世界があったりして、で3秒後の世界があったりしてという感じで、同じ箱なんだけど、これに時間が加わっていた状態、まあだんだん進んでいる感じですね。今日の私、明日の私、明後日の私、10年後の私みたいな感じで、だんだんこう変わっていくじゃないですか。まあそういうことです、時間が加わります。で、5次元っていうのは分岐をして平行に世界がいっぱいある状態のことを言います。まあ、平行世界とかね、パラレルワールドっていう言葉はね、聞いたことがあると思うんですけど、それが5次元を表現するのにぴったりな言葉だと思うので、今回はそれを使っていきます。パラレルワールド、どういうことかと言いますと、これ、丸っこい地球だと思ってください。これが今の地球です。で、この地球が、例えば明日の地球になるときに、例えば一つ選択をすることがあるとしましょう。石ころを蹴る。
っていう選択を、たったもうそんなちっちゃいことですよ。そんなちっちゃい選択で世界が変わるわけですよ。いろんな選択がある中で、こう世界がどんどん変わっていきますよね。石ころを蹴った明日、石ころを蹴らなかった明日みたいな感じでね、こう選択で世界が変わっているわけですよ。だからこっちは石ころを蹴ったことで何が変わるのかって言ったら石ころの位置が変わっているわけですよ。で、こっちは石ころを蹴らなかったから元々の位置にそのままある世界なわけですよ。でも石ころを蹴らなかったとしても元々の位置に絶対あるかというと別の人がまた蹴って他の場所に移ってるかもしれないっていう感じで、世界はこうどんどんいろんな選択でね、変わっていってるわけなんですよ。それでいろんなね、世界が生まれている可能性があるというものなんですけど、でも私たちは体験することは一つしか体験できないんですよね。だって石ころを蹴るってことは、まあ、蹴らなかったら蹴ることは体験できないし、蹴っちゃったら蹴る前には戻れないじゃないですか。だからもう一つしか選択ができない、もったいないような、ちょっともどかしいような感じがしますよね。まあ一個しかできないということで、体験自体は一個しかできないから、これ全部を知ることってすごく難しいことなんですけど、こんな感じでね、選択で世界はいろいろ生まれています。で、今私たちが進んでいるのがこれだとしましょう。この世界からまたこういろいろ世界が生まれているわけなんですよね。こんな感じでね、いろいろ世界が生まれて、なんか気持ち悪いになってきたな。こんな感じでいろいろ世界が生まれて分岐してって、並行して世界が生まれていることをパラレルワールドって言うんですけど、5次元っていうのはまあこれに匹敵していると言われています。だからタイムマシーンとかね、夢の道具みたいなものが生まれるとしたら、この並行世界がある5次元以降の未来の技術っていう風に言われているわけですよ。それで例えば5次元に生きてるとして、いろんな選択をしていく中で自分がこの道を選んで進みました。でも他の道があることはこの時間にいる自分は分かんないわけなんですよね。で、また別の世界に進みましたって言ったら、ここも分かんないし、ここも全然分かんないっていう風に、今一つの人生を真っ当にまっすぐに歩んでいる自分なんだけど、他にも人生の選択肢があって世界があるのかなみたいな感じでね、不思議な感覚に陥っちゃうわけなんですよね。でもまあこんな感じで、自分は認識できない部分ではあるけど、世界っていうのはいろいろ並行して生まれたり消えたりってしているわけでして、そこで2020年、今この最近今2025年ぐらいまでって言われてるんですけど、まあその間に地球が5次元世界に移行して、こういろんな分岐した世界を作ろうとしているっていう今真っ只中だと思います。で、その中で例えば仲の良かった友達とか、ずっと一緒にいた人たちっていうのが急に離れていったとか、急にさよならしなければいけなくなったっていうことがね、不思議なお別れ体験があったりすると思うんですよ。まあそれが、まあペットとか大切な人が亡くなっちゃって一緒に生きることができなくなっちゃったとか、まあそういうお別れの、ね、中に含まれてると思うんですけど、まあそれでこの分岐ですよね。自分が歩んだところとまた別のところにその人たち、そのペットたちが行って分岐をしているから、交わることがなくなっちゃったっていう認識であってるんじゃないかなと私は思ってます。だからすごく寂しい、悲しいことかもしれないんですけど、同じ世界なんですよね。今日明日生きているこの同じ世界、もし生きてるとしたら、その人はこの同じ世界に存在しているわけなんですよ。でもただ会わない、会うことがない、会話がない、交わらない、どうしてだってなったら分岐をしている可能性があるという話です。だからこんな感じで分岐をしてるけど、全く同じ世界、同じ空間に生きてるから、さよならもう二度と会うことはないけどねっていうものではなくて、会う可能性もあるんですよ。ってなると、こう分岐してるけど、もしかしたらこう進んでいってる道と同じところにたどり着いているっていう可能性もあるっていう風にね、だんだんこんな感じでもうつながりにつながって難しい世界が出来上がっているわけなんですけど、そんな感じで地球が今変化をしてて、でそれで私たちも影響されてるというか、影響を受けて生きているわけなので、すごく大きく環境が変わっちゃったとか、なんか全然合わなくなっちゃった人が存在するんだけど、不思議だな、なんでだろうって落ち込んでいることがあるとすれば、こういうことが今地球で起きているから、もう環境的にそういうものなんだよっていう風に思ってあげたら、ちょっと体が気持ちが軽くなるんじゃないかなと思います。それでね、スピリチュアル系とかね、宇宙的なお話をいろいろ聞いたり調べたりしてると、その選択っていうのがいい選択悪い選択っていう風に二分されている部分があるなと私は感じてるんですよ。でも私はこれがいいからやった方がいいですよとか、これをやめましょうねとか、そういうのを押し付けるような感じでお話はしたくなくて、まあ、選択肢、情報としては発信したいけど、どれが絶対いいんだっていうのを伝えたいわけではないので、まあ情報としてね、知っといてもらえたらなと思っているので、今回はそういうお話はしないんですけど、一つの地球が
だんだん未来に向かっていって二分していく、5次元で二分していくときにどっちに振り分けられるかっていうのでね、大きく変わりますよみたいな感じでね、歌っている人たちもいるわけなんですけど、でもその何がいいのか悪いのかっていうのはすごく難しいことだと思います。いろいろ個人の考え方もあるし、生き方だってあるから、絶対悪いって決めつけるのもなんだかなという部分があるので、生まれてくる世界分岐があるわけなんですよね。ということで今回は、まあ、2020年前後で世界が大きく変わってるって言われているもののどういうことなのかっていう詳しいお話をしてみました。まあ、自分の周りでね、最近感じてる変化、環境だけじゃなくてこう友達関係とか人間関係とかでもね、なんかこう変化があってなーって思ってる方もね、きっとこの動画見てくれてる方はいるんじゃないかなと私は思っているので、そういった方がなんで最近こういうのが多いんだろうって疑問に思ってたら、地球がこんな風に変わっている最中ですよってことを知ってもらえたら、ちょっと気持ち軽くなるんじゃないかなと思うのでお話ししてみました。何かの参考にしてもらえたら嬉しいです。では今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。気に入っていただけたらチャンネル登録と高評価とよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。今すごいショックなことが起きました。カメラが回っていなかった。なんか今めっちゃ説明頑張ってたんですけど、カメラが回ってなくて、これはもしかして今日私にこの話を YouTube でするなっていうおぼし飯なのかなって思いつつも、でもめげずに今もう一回撮影してます。テイク2なんですけど、わかりにくい部分があったらごめんなさい。頑張って説明します。